はい、おはようございます。今日は、グッドモーニングにタックンが出るっていうことでちょっとね、今待機してます。あ、来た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 、ちょっと見ようや、タックン来た、あタックン、あこれが違う、タックン、ピアニストのお父さんの演奏を聴きながら日々すくすく成長しています。そんな中、先日タックンの家でこんな出来事がありました。パソコンから流れているのはタックンのお父さんが演奏しているライブ映像です。お父さんの演奏するピアノの音色が分かるのか、タックンはぐいぐい前進、画面の中のお父さんへ近づいていきます。手足をバタつかせて興奮気味のタックン、ついつい、お母さんが再び音量を上げますが、スピーカー越しの音がいつものお父さんのピアノの音色と違うことに気づいたんでしょうか。お父さんの演奏をまさかの強制終了。お母さんがもう一度開いてみますが、やはり閉じちゃうんです。せっかくの演奏を聞いてもらえなかったお父さんは突進してパソコンの方に行ってたので、まあ、最初はちょっとあのパパのこと好きなのかなってすごい嬉しかったんですけど、強制終了はちょっと予想外でしたね。喜んでたくんが。タックンの鋭い音感が理由だったとして気を取り直したそうです。時刻は7時35分に間もなくなります。続いて与田さんのお天気検定です。というわけでね、終わりました。というわけでね、皆さん見てくださったでしょうか。ありがとうございました。タックンバイバイって、タックンバイバイ。